アーニーフロックス音楽チャンネル。どうして君が泣くの？まだ僕も泣いていないのに、自分より悲しむから辛いのかどっちかわからなくなるよ。ガラクタだったはずの今日が二人なら宝物になる。そばにいたいよ、君のためにできることが僕にあるかな。いつも君に、ずっと君に笑っていて欲しくて、ひまわりのようなまっすぐなその優しさを、ぬくもりを全部、これからは僕も届けてゆきたい。ここにある幸せに気づいたから、遠くで灯る未来、もしも僕らが離れても、それぞれ歩いてゆく、その先でまた出会えると信じて、ちぐはぐだ一つのように今重なる。そばにいること、何気ないこの瞬間も忘れはしないよ。旅立ちの日、手を振るとき、笑顔でいられるように、ひまわりのようなまっすぐなその優しさを、ぬくもりを全部返したいけれど、君のことだからもう十分だよって、きっとというかな。僕にあるかな。いつも君に、ずっと君に笑っていて欲しくて、ひまわりのようなまっすぐなその優しさを、ぬくもりを全部、これからは僕も届けてゆきたい。本当の幸せの意味を見つけたから、
動画を最後までご覧いただきありがとうございます。楽しんでいただけた方はぜひチャンネル登録や高評価よろしくお願いします。 Twitter、LINE アートではアーニーフロックスの最新情報の他にもオフショットや限定のメッセージ動画を配信しています。ぜひフォローしてください。それではまたこのチャンネルでお会いしましょう。バイバイ。